ウラ番台太郎丸のタブクワ動画。YouTube をご覧の皆さん、こんにちは。ですね、毎日ではないんですけど、チェックしてたんですよ。今日もね、日課のクワガタのチェックです。餌のチェックするんですけど、なんとね、メシアのね、851の昆虫くじ、一番最初のやつ、これ、さなぎになってるんですよね。重さがね、1本目から2本目に行くとき 23g あった個体なんですけど、結構こうやって見るとね、意外にでかいんですよ。ちょっとこれはでかいかもしれませんね。ちょっと大きい感じがしますね。このサナギのサイズをね、見ると、結構でかいかもしれません。ということで、一応ご報告っていうんですか、ネシアの昆虫くじの、851のオスの答えがね、サナギになったっていうお話です。で、ネシアの851のこの昆虫くじ、こちらがね、もう羽化してるんで、こちらがサナギになったっていうことで、両方いい感じになってますね。で、もう一個の方の昆虫くじの福袋ですか、福袋の方はオスの方はまだ大丈夫ですね。何もなってません。で、メスの方がサナギになってるということになります。ご清聴ありがとうございました。あ、そうだな、どんくらい大きいかちょっと、のせばいじのね、オス 82.5 をね、ここに出してちょっと比較したいと思います。あれですかね、サナギのサイズよりちょっと縮むんですか、成虫になると。ちょっとわからないんで、知ってる方教えてください。とりあえず今ね、この乗せ YG を出して、ここにちょっとこうやって乗せて、大きさをね、ちょっと比べたいと思います。これがね、乗せ YG の 82.5 なんですけど、まあここまでは大きくないですけど、結構大きいですね。多分ネシ851の、昆虫くじの個体なんですけど、で、これこういう状態になってますよね。ひっくり返って顎が曲がってるんで、それがね、ちょっとこういう感じになってるんですよね、サナギの状態は。で、この顎が曲がってるんで、なんでこの分を考えるとちょっとでかいかもしれないですね。どうなんですか、ここまでは大きくないと思うんですけど、結構でかい個体かもしれないですね。70以上は多分あると思うんですよ、誰が考えても。これでかいでしょ、結構でかいかもしれないですね。つうことなんで、サナギになったっつうことになります。おい、ほら、おいつうことなんで、ご清聴ありがとうございました。